あそこの店は例年と変わらないぐらい売り上げありそうだね。今年はラッキーですね。去年もジーズとバーバーと来たんだっはい。け？いやいいもうです3年連ね。続ぐらい、4年連続一回待ってる時もありましたもんね。ね。あの時ほら、アメリカのを買って。そうですね。今やったら雨降ってたんだよね。なんかもう気に入ってたよね。全然気がつかなかった。朝起きてみたりして。畑におしめる。そうそう。ここにでほ。そういうのはない。ちょっと厳しそうですね。いやちょうどいい時だったね、満開。いいですね。綺麗。延長線上。取って。遠すぎる。釣れそうなの。藤井こっち。そうだね。楽しいらしい。